奈良公園ですけど、鹿がとにかくいないんですよ。これ今来ましたけど、この子、ほんま食べるとこないね。うまいとこ食べてるはるけど、みんな食事中でですからね。あんま歩かないもんね、こっちはな。大体大仏殿前あたりでね、みんな来てくれてるからね。ここはみんなね、来ないもんね、こっちの方は。ここから行けば二眼堂とか行けるんやろうけどね。だけどね、とにかくいないんですよ。どこしか行ったんだろうね。もう登りゃしんどいね。ずいぶん歩いたからね。おお、珍しい。こじまりました。あら、若草山が見えんがね。あれ、もっと見えやな。はい、古墳ですよ、古墳。これどこから見てもね、前方後円墳でございます。これこれちゃうかね。ね、上20分ぐらいかかるようだけど、フラフラな。はい、ここは若草山の麓でございます。この道も歩いて、しゃあないから、上上がるか。よいしょ。よいしょ、よいしょ。いや、こんにちは。オスおらんね。こっちまでおるんだけどね、オスおらんだけどね。おんねんな、そこに。おるけど分からへんな、スノーがね、短いから。ああ、今日なんか暑いのに上がってあります、歩いてあります、あそこ。あんなとこ歩けんねんね。はい、ここにいっぱいおりますけどね。
外に大体おんねんだけど、この外にね、どこから出るんやろうね、これ。あ、そっから出れんねや。なるほど。ここから。うまいとこ出たね、ここから。なるほど。おお、ここにおんねや、よけ、ほら。ほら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 、ね。奈良公園始まって以来のお客さんが少なかったやからね。こんな状況やからね。まあそれもそうとね、あまりにも外人ばかりで、あれはもう日本人来なかったらしいからね。それもちょっと問題やったな。よっしゃ。じゃあ春日大社を抜けて帰ろうか。ここ南ゲートでございます。こんなんですよ、上上がってずっと回ってきたら3、40秒かかりますけどね。フラフラです。あ、何も来てない。これを隠せ、ちょっと見てみましょうかね。後ろで。こんなんです。